ねえパパ、キャンプの夜は寒すぎてどうしたらいいか教えてほしいんだけど。そうだね、バイクでのキャンプって車と違って逃げ場がないから寒すぎたら積んじゃうよね。石油ストーブはバイクじゃ持っていけないし、かといってすぐに寝袋に入っても寝れないし、湯たんぽとか手軽だし寝袋もほかほかになるけど、できれば寝るまでの間テントの中があったかいと違うよね。石油ストーブは無理にしてもバイクで持っていけて、ソロテントくらいなら温められる小型のヒーターもあるから、今日はそういうストーブを見ていこうか。うん、はい。というわけで今回はバイクで持っていけるコンパクトなストーブ、 CB 缶のヒーターを中心に説明していくね。それじゃあ少しだけどこの4つについて説明していくね。うん、ありがとうパパ。でも最後のいる？コンパクトなストーブならバイクでも持っていけるし、冬のおこもりキャンプもオッツでいいんだけど、実は命にまで関わる注意点もあるから、よかったら最後まで聞いていってくださいね。やっぱりいらないよね。寒い季節のキャンプは対策次第で天国と地獄だから、事前の下調べは大事だよ。それじゃあ早速だけど、まずは丸一番の注意点について。 CB 缶はメリットも多いけどデメリットもあるから注意が必要だよ。そして今日は初の試み、視聴者のダズボーネスさんが講師として来てくれて、パパと一緒に説明してくれるよ。お、初の来客、常連さんだね。はじめまして、ダズボーネスと申します。いつもジョニーさんとジョイ君、ママの楽しい動画を拝見させていただいております。私もバイクキャンプが大好きでオールシーズンやってますので、この場をお借りして少しでもお役に立てる情報を提供できればと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。実はダズボーネスさん、最近発売された岩谷のフォアウィンズから出たコンパクト CB 缶ガストーブを SNS に何度か上げてて、今日はその使用感を聞いてみたかったから講師として呼んでみたんだ。新鮮だね、よろしくお願いします。では早速なんですが、この項目注意点についてお願いします。はい、では早速私の方から説明させていただきますね。まず1点目、 CB 缶の注意点について簡単に説明していきます。今回使う CB 缶、実は使用可能温度が決まっていて、おおむね気温が5度以下では気化できなくなって使えないものが多いんです。そうなんだ。加えて長時間使用し続けると火力が弱くなってしまう現象もあります。これをドロップダウン現象と呼びますが、通常圧力によって気体になっているガス缶の中身は使用時にガス気体として使うことになりますよね。でもこの時実は気化熱で CB 缶の温度を下げてしまっているんです。結果気化できなくなるほどに低温になるのがこの現象です。冬のキャンプでは CB 缶に限らずガスボンベの温度対策が重要になることがわかりますね。ふむふむ。次に注意点の2つ目、一酸化炭素について気づかないうちに充満すると命に関わることもあるので、しっかりと理解していってくださいね。一酸化炭素は炭素が燃焼する際に不完全燃焼を起こすと発生する気体です。無色無臭で感知しにくい気体ですが、強い毒性があり高濃度で吸い込むと中毒を起こします。うわ、火を扱うヒーターではこの対策は必須です。うん、それではこの2つの注意点について対策を説明していきますね。まずはガスボンベの低温対策、パワーガスタイプの CB 缶、これはかなり効果的なのでぜひやってほしいですね。低温でも気化するプロパンが多く含まれているのでかなり重宝します。値段は少々張りますが、比較すると火力が段違いでお湯の沸く時間にも驚くと思いますよ。あと CB 缶にカバーをつけることで外気の影響を受けにくくなります。ガスが使えないと暖房だけじゃなくて調理とかいろいろ困るもんね。何よりかっこいい見た目、ニットや革製などいろいろありますので、よかったら試してみてくださいね。ふむふむ。ちなみにパパは CB 缶に春回路を貼ったり、少し温めてから使うなんてこともしちゃうけど、基本的にガスボンベの加熱は危険だから、どうしてもつかない時の裏技ぐらいに知っておいてね。貧乏症だな。次に一酸化炭素中毒への対策ですが、一酸化炭素はごくわずかに空気より軽くテントの上部に溜まりやすいので、天井のランタンフックと高いところに一酸化炭素チェッカーを取り付けましょう。万が一壊れたら一酸化炭素の濃度上昇にも気がつかないので、必ず2つ以上は取り付けておくべきだと思います。ちなみにパパはカムジーミニっていう CO チェッカーを使ってて、約1万円で高精度多機能で USB 充電式だからおすすめ。2000円から3000円ぐらいの安いやつも一緒にランタンフックにかけておくんだけど、精度の高いものも1つは必ず持っておいた方がいいよ。ふむふむ。リアルタイムに一酸化炭素濃度の数値が見れるから、こまめにチェックして1桁から2桁台をキープ。火力によって一酸化炭素の発生具合が変わるから、ヒーターの火加減はチェッカーの数値を見ながら調節してね。数値の確認も大事ですが、部分的に滞留することもあるので1時間に1回は換気をするよう心がけましょう。開けられる場所は全て開けて10分は換気してください。ドーム型のテントは空気の循環が悪いので全室での使用を前提としてくださいね。溜まると辛くなるからすぐ抜きたくなるよね。何の話。それじゃあ次は丸2番の CB 缶ストーブについて、さっきの注意点を踏まえた上でバイクの積載に向いた CB 缶ストーブを見ていこうか。うん、ではここもよろしくお願いします。はい、
では CB 缶で使用できるストーブを私の方からは2つ紹介させていただきますね。まずは岩谷の前田、価格は約15,000円、サイズは約30センチ四方で奥行きが20センチ、重さは約 3.2キロ、大きいね。これはキャンプ用というより屋内使用向けの製品ですので、大柄ですが安全装置が盛りだくさんとなっているのが特徴です。不完全燃焼防止装置、立ち消え安全装置、転倒時自動消火装置、圧力感知安全装置といった安全装置があり、バイクの積載もなんとかなる魅力的な製品です。安全重視ならいいのかも。私はこのストーブで冬キャンプデビューをしました。真冬の2月に全室を約10度まで温めてくれるほどパワーがあります。 CB 缶1本で約3時間燃焼し、一晩で3本あれば大丈夫でした。こういう CB 缶ストーブは3本パックを買っていけばなんとかなるイメージがありますね。これをきっかけにガスバーナーやガストーチも CB 缶タイプに統一していくきっかけにもなりましたね。買い替えでゆきちさんが結構飛びましたが、ロマンですね。次に購入したのが最近発売復刻した岩谷のフォアウィンズアウトドアヒーターです。価格は約10,000円、収納サイズが約18センチ四方で奥行きが約20センチ、重さは約1キロ。お、めちゃくちゃコンパクトだし、さっきのより3倍軽い。これバイクの積載にめちゃくちゃいいですよね。ジョニーさんと同じく沼にハマっている私はコンパクトなヒーターを求めてこれにたどり着きました。折りたたみ式で組み立てて簡単コンパクト、そして最大の魅力は毎段以上の高火力。こんなに小さいのに火力が強いの？さらには角度を変えることで足元だけでなく体や顔へも熱を送ることもできます。毎段では2段階の火力調整だけでしたが、こちらは微調整も可能となっていて、10月に外気温4度で使用したのですが、最大火力にしなくても足元はポカポカ、長く当ててると熱くなるほどでしたので大満足でしたね。一軍ギアに間違いないです。ジョニーさんもいかがですか？欲しい。しかも CB 缶を支える部分には保温機能があり、ドロップダウン現象を防ぎながら使うことが可能です。これ最強じゃない？デメリットは燃費が悪くなったことですね。2時間半ほどの使用で CB 缶がなくなりました。これは火力で前後すると思います。あとは収納袋、入れるのがちょっと大変でした。社外品のこういったタイプの方が便利かもしれません。私が使っていたのはこの2点です。なるほど、ありがとうございました。実はパパも CB 缶ストーブ歴は2つあって、大きなものから手を出してコンパクトなものに落ち着いた流れだったから、すっごく気持ちが分かったよ。一応そっちも紹介しとくね。まず1つ目、ユニフレームのハンディガスヒーターワーム2。価格は約13,000円で、サイズは26センチ四方で、奥行きが18センチ、重さは約2キロ。サイズと重さはさっきの2つの中間くらいだね。ヒーターはさっきの岩谷のとよく似てて、角度調節もできるからかなりあったかいんだ。しかもサーマルコントロールシステムっていう機構が入ってて、レギュラーガスでもマイナス5度まで使用できちゃう寒冷地仕様。すごっ。さらにボンベが2本セットできて、最大火力で10時間持つ究極のほったらかしストーブなんだ。すごいね。でも長時間使えるってことは、つけっぱなしにして寝落ちなんてすると中毒で死んじゃうかも。そう、小さなテントで使うと結構危険なアイテムなんだよね。だからなのか2018年には廃盤になっちゃって、もう製造されてないんだ。今では中古でプレミア価格だったりもするよ。お、売るの？いや、手放したくないね。手に入らないとなるとなおさらね。出た、収集癖。で、大きいしユニフレームの温存したくなったってこともあって、次はコベアのキュービックを買ったんだ。価格が約11,000円、幅約18センチで、奥行きと高さが約16センチ、重さが 1.2キロ。これ岩谷のやつより小さいんだね。ちょっとだけ重いけどね。それに角度調節機能や CB 缶の保温機能もないよ。ふむふむ。でも天面にマグカップやシェラカップぐらいは置けるから、あったかい飲み物が楽しめるのは利点かな。ま、上部に物は置かないよう説明書には書かれてるけどね。ダメじゃん。あとコベアって韓国のメーカーだから、韓国のガス器具の基準はクリアしてるけど、日本の基準で作られたものではないから、使用は自己責任だね。だからやっぱり安心安全を求めるなら国産が無難だね。パパも安全のためにはやっぱり岩谷製に買い替えた方がいいかなって。どうして似たようなストーブが何個もいるの？いや、やっぱり安心安全な方が。そうそう、安心安全のために。そこも貸さない。次に丸3番のアタッチメントについて。シングルガスバーナーに取り付けてストーブとして使うことができるアタッチメントなんだけど、ほうほう。ヒーターアタッチメントって言って、コールマンのやつとフューチャーフォックスのやつが有名だね。さすがにストーブと比べると暖かさでは劣るんだけど、機械的な構造がない分軽量コンパクトだし、バイクキャンプに向いてるんだ。ふむふむ。それじゃあ早速ダズさんに話を聞いてみよう。はい、
ヒーターアタッチメントは遠赤外線を放出させることで温まる暖房器具です。遠赤外線ってよく聞くよね。遠赤外線は輻射熱を利用した仕組みで、ストーブやハロゲンヒーター、こたつの熱源としても使われているもので、柔らかい暖かさが特徴です。使い方は非常に簡単で、シングルバーナーのごとくにはめ、着火して使用するだけです。お手持ちのシングルバーナーに対応しているかどうか確認してからの購入をお願いします。確かに何にでも合うわけじゃないよね。上にケトルを乗せてお湯を沸かしながら暖を取り、コーヒーやカップ麺でさらに体を温めるなんてこともできます。コンパクトで良いものですよ。パパもコールマンのパチモンを持ってるけど、フューチャーフォックスのやつの方が格段にあったかいらしくて、今欲しいものリストに入れてるんだ。物欲。もちろん危険性もありますので、対策もしっかり行っていきましょう。まず使用時ですが、ガス管も徐々に熱を持ちます。これはパパも使ってて思ったけど、ガス管直結タイプのバーナーだと輻射熱がやばいですよね。長時間放置してしまうとガス管が爆発する可能性もあるので注意してくださいね。だから分離式のバーナーを利用するとか、アルミホイルや板でガス管を囲んだり、遮熱テーブルで温度上昇を予防することをお勧めします。延長ホースで離してやることもできるけど、ガス漏れのリスクも出てきますしね。あとやっぱり一酸化炭素中毒の対策もですね。狭い空間で使うことが多い商品ゆえにリスクは高まりますので、細心の注意を払ってくださいね。火を扱うときは油断しないようにしなきゃ。はい、ということで今日は視聴者のダズボーネスさんにご参加いただき、CB 管ガスヒーターについて語っていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。楽しくみんなのためになる動画のために、今後もバイクやエブインとしてチャンネルを盛り上げていってくださると嬉しいです。今回は動画に出演させていただきありがとうございました。ジョニーさんとジョイ君のチャンネルをこれからも応援させていただきますので、何卒よろしくお願いいたします。本当にありがとうございました。こうしてごくごくたまには視聴者の方を巻き込んでみようと思うので、部員の皆さん、よろしければいろいろ教えてくださいね。よろしくお願いします。最後に丸4番のトーマスについて。何これ？テントで使う大人気なストーブで、トーマスとそっくりなやつあるよね。薪ストーブ？そう、薪ストーブ。今回は直球だったね。でも薪ストーブってバイクで持っていけるものなの？実は持っていけるぐらいコンパクトなやつ、今めちゃくちゃ欲しいんだよね。それがこれ、スームルームのチタン製薪ストーブ、ウィンター UL。値段は約1万5000円で、収納サイズは 40×30cm、 厚みは 7cm で、重さが約 2.3kg。 薄いし軽い、しかもチタンとは思えない金額だね。そうなんだ、またもやスームルームがやってくれたね。このぐらい軽量コンパクトならシートバッグでも持っていけるしね。薪ストーブってめちゃくちゃあったかい上に、空気を吸い込んでテントの外に排気していくから、常に空気がテント内に入り込んできて一酸化炭素中毒になりにくいのも良くて、もちろん使用チェッカーは必須だけど、おこもりキャンプにいいよね。ただ薪の支度や組み立て、すすの掃除まで考えたらバイク用途には微妙なんだけどね。うん。でもこんな軽量なチタン製薪ストーブが1万5000円なんて今まで考えられなかったから、これは欲しいと思って。相変わらず沼。でも買えない。金欠？実はこれ今年の夏に発売されたんだけど、人気すぎてずっと在庫切れなんだよね。ありゃりゃ。スームルームの公式サイトからなら2万3000円で買えるんだけど、なんかね、負けた気分になるよね。だから在庫復活を待って、もしゲットできたら薪ストーブキャンプツーリングをしようと思ってるんだ。新たな扉。あとは薪ストーブが使えるテントも新調しなきゃね。すぐそうやってあれこれ買うからママに殺されるよ。今日はバイクで持っていけるストーブの話だったんだけどさ、本当はテントの中で火器を使うのは基本的にやめておいた方が無難なんだよね。まあ怖いもんね。さっきも話したけど、一酸化炭素中毒になんてなったら命に関わるからね。うん。それに一酸化炭素だけじゃなくて、二酸化炭素で酸欠になる可能性もあるし、火の扱いを誤って火災にでもなったら極寒の中テントを失うことになるからね。でもストーブ以外にも刃物とか危険なこともたくさんあって、自分の責任で他人に迷惑がかからないように遊ぶのがアウトドアでもあるよね。自己責任ってやつだね。そう、だからしっかりと知識を持ってから行くのが本当に大事なことなんだ。だから下調べって本当に大事。もちろん他の人の話も参考になると思うので、しっかり調べて準備してね。はい、というわけで今回もご視聴ありがとうございました。面白かったよとか参考になったよって方はですね、ぜひいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。今回の話以外にもパパライダーのジョニーから皆さんに役立つバイクキャンプ向けの情報を発信していきますので、よろしければ今のうちにチャンネル登録をして次の動画の通知をお待ちください。ご飯よ。ありがとう。今日は何かな？キャンプにぴったり鍋キューブ、タイとホタテの極みだし、プリプリ美味しい海鮮鍋よ。わーい、魚介の香りがたまらない、体が温まる日本酒とのコラボレーションだね。寒い季節は海のものが美味しくて、
温度も湿度も上げられて一石三鳥だね。何でもないような日々が続いてほしいと願ってるんだ。お願い。いつまでたってもこのご時世は良くなりそうな気配もないが。